義円らの長安急襲と時を同じくして諸葛亮は軍を率い南進。南中の地で呂宿率いる呉の遠征軍と合流した。義江の陽動を兼ねた南中の平定が目的である。南中は異民族が住む異教の地。そこには帝や国などはなく、各部族の王が連合して治めていた。体制としては未熟だが、それゆえに人々は自立する強さを宿す。中でも大王孟獲は気骨の男として将王をまとめていた。その大王を従えることができれば、南中の平定はなったも同然。灼熱の太陽が照らす中、諸葛亮は大王攻略の道を模索する。一方、韓平、韓策、方三条、韓銀平は初めての異教に心躍る。若者たちの奮戦は熱き南中の地に勝利をつかめるか。は伊豆五日に潜伏しているようだ。探し出し、命を結ぶように説得すれば。そのためにまずは西の砦を目指す。兵器の準備を手伝うとし、わしらの庭を荒らそうとは言うどきょう。この大王孟獲様が踏みつぶしてやる。ち、少し舐めてかかりすぎたぜ。待ってやがれ。さすがにすぐには負けを認めんか。奴の心を制するまで戦うほかはない。とにかく先へ進み、猛獲を探すとしよう。そのためにも兵器の準備を急がねばな。狙いは定まった。敵の足場を崩し、戦意を損ぐ。中央砦の前には虎が放たれていますね。虎には虎を、我が虎戦車で追い払いましょう。うん、だが少し距離があるな。近い拠点を確保し、そこから虎戦車を出せ。私の俺の可愛いトラたちが、お前ら絶対に許さねえぞ。気分上がってきた。宝石兵ですか。放っておくと少々
介ですね。ノムマ、毒を含んでいるようだな。東から回り込んで本陣を目指すとしよう。押し付くなよ。ここは通さねえぜ。巨大な岩に道を塞がれたか。仕方ない、西のアイロンを目指すぞ。ここは引いてやら。けど、お前らがこの先の進みねえぞ。今の奴のことはどういう意味だ。まあいい。さあ、このまま敵本陣を目指そう。さあ、準備は整いました。我がトラ戦車、必ずやお役に立ちます。岩で俺たちの進路を変え、アイロへ誘うか。まず伏兵がいると見て間違いないだろう。東の道を何とかせねば味方が進めん。反対側から岩を目指すとしよう。敵将が乗っていた動物、ゾウっていたか。あれを使えば巨岩も壊せるかもしれんな。アイロには敵の罠がつきものだが、まあ、虎穴に入らずんばとも言うし。大家、随分と軟弱そうな奴らだね。こんなとこで遊んでないで、さっさと帰んな。南中央夫人、祝勇か。威勢がいいな。火の神の末裔などと言われるのも名付ける。なんだ、会いに出回ったばかりで。良い働きだな。この調子で励んでくれ。援助は惜しまんぞ。崖の下に象に乗った将がいるはずだ。奇襲を仕掛け象を奪うぞ。なかなかの実力を持っていますね。くそ、俺としたことがまんまとはめられたか。いつもながらお見事な武器、策と予断もありません。頬に乗り、あの岩へ向かうのだ。この巨獣ならば岩をも砕けよう。だな。この調子で励んでくれ。援助は惜しまんぞ。これ以上は行かせねえぞ。今度はさっきみてえには行かねえからな。待て、まだ進路が確保できていないぞ。まずはあの岩をどうにかする。これが私流。やるか、盛んだな。やはり俺と話す気にはなれんか。違う、さあ、今のは間が悪かった。わしはまだ負けたわけじゃねえぞ。猛角は本陣に戻ったが、ならば俺たちも先へ進むとしよう。分析とはまた厄介だ。指揮する者を叩いて止めねばならんだ。なんだ、俺の石をすり抜けてきたってのか。よし、天石を指揮する将を見つけたか。そいつを撃ち、
石を止めるのだ。こんなところまで来たってのか。今度は火傷じゃ済まないよ。負けか。畜生、なんちゅうをどうするつもりだ。いや、俺たちは侵略しに来たわけじゃない。ただお前たちと盟を結びたいのだな。なんで？なら、鼻からそう言ってんだ。いいぜ、盟でも何でも結んでやる。